いらっしゃいませ。ルーク堂へようこそ。ルーク堂店長のルークとバイトリーダーのアキリです。皆さんお待ちしておりました。ルーク店長はこちらへ。ここですよ。このチャンネルでは使ってよかったもの、っていうもの、いろいろなものを紹介していきたいと思います。今回紹介する商品はこちら、ダイソーメスティン新タイプクロメスティンことフッ素加工メスティンの紹介です。タイプ 1.5 号炊きです。全国のダイソーで税込み1100円で購入することができます。早速開けてみましょう。よいしょ。ダイソーでは1号炊き、1.5 号炊き、3号用とサイズ豊富なメスティンが販売されていますが、新タイプのメスティンは真っ黒でかっこいいフォルムが目を引きます。かっこいい。通常のメスティンはうまく調理しないと焦げついたり、その焦げが落ちにくいという難点があります。しかし、なんとこの黒メスティンはフッ素加工が施されていて、焦げつく心配がありません。これがいいところ。内面も蓋の裏面もしっかりフッ素加工がしてあります。フッ素加工のおかげで蓋もフライパンのように使うことができるナイスな商品です。しかも中にはお米の量と水の量の両方の目盛りがあるので、とっても便利。従来のダイソーメスティンは、使用前にシーズニング作業が必要でしたが、この黒メスティンはフッ素加工が施されているためシーズニングは不要です。これもいいところ。内面を、食器用洗剤とスポンジでしっかりと洗うことは忘れないでくださいね。あと3つ注意点があります。まず一つ目は、炊飯時は必要ないんですけど、このメスティンを調理、なんか野菜を焼いたり、いろいろ使うときは、必ず薄く油を敷いてください。二つ目、コーティングを傷つけないように、木やプラスチックや竹などの調理器具を使ってください。三つ目、コーティングを長持ちさせるために、冷ましてから洗うようにしてください。以上、守ってください。今回、ポケットストーブ2を購入しました。従来のポケットストーブと、このポケットストーブ2を使って、ご飯の炊き比べをしようと思います。従来のポケットストーブには、ダイソーの固形燃料 25g を1個。ポケットストーブ2には 15g の固形燃料を2個。これで試してみたいと思います。使うお米はこちら。赤富士米。赤富士米、赤富士米、赤富士米。お米を水につけて30分置きました。これを炊いてみようと思います。こっちも同じようにお米が入ってます。お友達にいただいたココイチのレトルトカレーです。ご飯が炊けたら、これを一緒に食べたいと思います。レトルトカレーは、この蓋の上で温めると温まります。これもいいところ。では、早速火をつけてみたいと思います。
火をつけました。ご飯が炊けるまでもうしばらくお待ちください。ご飯はいつ炊ける？固形燃料が消えるまでお待ちください。ポケットストーブ2は火力が強いため結構吹きこぼれています。15g2 つの固形燃料の方は、確かに火力が強くて吹きこぼれとかあったんですけど、もう消えちゃってます。こっちの固形燃料 25g はまだ火がついてます。果たしてどんな炊き具合になるんでしょうか。楽しみです。ルークテンちゃんも楽しみですね。はい、火が消えてから15分蒸らしたものです。では早速食べてみたいと思います。固形燃料1個で炊いた方をちょっと食べてみます。もちっとしてて、美味しいです。ちゃんとお米が炊けてるって感じです。では固形燃料2個で炊いた方を食べます。硬いお米が好きな人はこっちの方がいいかもしれませんけど、固形燃料を2個で炊いた方は火が早く消えてしまったせいなのか、ちょっとお米に芯が残っている感じがあります。でもやっぱりアウトドアで外で食べるとどちらを食べてもとても美味しいって感じると思います。さすがメスティン。それではしっかりご飯が炊けた固形燃料1個の方でカレーを食べたいと思います。全部かけます。スパイスキーマって書いてある。スタッフの方、ゴミをお願いします。どうも。ではカレーをいただきます。ココイチのカレー美味しいです。ご飯ともちゃんと合っていて、ご飯の炊き具合とカレーのミックスが最高です。皆さんもこれを外で食べたらもっと美味しく感じると思います。食べたいでしょ。カレー屋ルークドへようこそ。美味しいですよ。皆さん見てください。フッ素加工をしているのでお米が本当にくっつきません。焦げもありません。とても良い商品でしょ。今回はダイソーメスティン新タイプクロメスティンことフッ素加工メスティンの紹介とポケットストーブ2の紹介をさせていただきました。どちらもアウトドアにぴったりの商品です。皆さんぜひお使いください。ルーク店長が帰ってきました。皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。高評価ボタンもポチッとお願いします。またねー。今日の短歌ぴょん。災害のあればお米とメスティン話はしません。我、ご飯糖です。
お米とメスティン。話はしません。我ご飯等です。よー